ナバルダン、こんにちは。クロアチア旅ソムリエのバール島在住、キヒコです。ナバルダン、2003年からクロアチアの首都ザグレブに住んでいるサチです。今回はクロアチアのびっくりクリスマスと題して、日本と違ってびっくりしたことをカウントダウン形式でご紹介します。第6位、クリスマスのご馳走は、ゆで肉とローストを両方食べる？第5位、バターがスーパーから消える、スイーツは自家製プチケーキ。第4位、レストランショップは休業？外食はホテルのレストランだけ？第3位、クリスマスイブは肉食禁止。第2位、ツリーの飾り付けは24日が正統派。そして第1位は、サンタは来ない、正統派カトリックのクリスマスについてです。本題に入る前に、まずクロアチアのクリスマスといっても、実は地域によって様々なんです。例えば、私が住む首都のザグレブは、西ヨーロッパの一般的な過ごし方風なのではないかなと思っています。ただ、我が家に関して言えば、カトリック教徒が 90% のクロアチアにしては珍しく、夫は洗礼もしていないので、一般的な家庭とは少し事情が違うかもしれません。実は、クロアチアでクリスマス当日を過ごすのは初めてなんですが、バール島は信心深く、カトリックの保守的なクリスマスを過ごす人が多い島です。今回はクロアチア人の友達にアンケートを頼み、約35人から回答を得たので、その内容も合わせてご紹介します。クリスマスはですね、一番のお祝いの日で、そのクリスマスの日のお昼がご馳走なんですけれども、その時にご馳走と、あとたくさんのお菓子を飲んだり食べたりしながら、こう自分の家の家族と親戚と一緒に過ごすっていう日になってます。生ハム、チーズから始まるスープ、あとゆで肉、あとサラダとか、焼き物としては子牛か子羊のローストを食べるそうです。ゆで肉も食べてローストのお肉も食べるんですか？そうです、そうです。これはクリスマスだけじゃなくてですね、イースターもそうなんですけど、必ずレショっていうゆで肉、あれはもうどんなお祝い事でも結婚式でも何でも必ず出てくるのがそれで、それプラスレショ、はい、レショはどのお祝い事にも欠かせないものの一つです。レショは生牛か生年牛か、まあ、羊の時もありますけれども、こっちは七面鳥なんです。ターキーじゃなかったらカモとかダチョウとかが多いですね。ローストでオーブンに入れて、はい、聞いた話ではサルマを食べたりとか、っていうか島でですね、七面鳥とかカモとか手に入らないので、もしかしたらその代わりに子牛とか子羊とかっていう風になってるのかもしれないんですけれども、お菓子は皆さんやっぱりそちらの人は作るんですか？まず売ってるところがないので、島の絶対作らなきゃいけないんです。島の女性たちはですね、小麦の魔術師だと私は思ってるんですけれども、目分量で何十種類ものお菓子を楽しそうに作るんですよ。クリスマスのために多分1週間前ぐらいから1日何種類ものお菓子を作り続けるんです。これはですね、私はそれはいつこう話を聞いても見ても感心します。これはすごいと思います。なのでクリスマス当日はすごい数のお菓子テーブルの上に、はい、並びます。すごい凝ってますよね、なんかね。凝ってます、凝ってますし、ちゃんと長持ちするように作りますし。で、うちいとこがお菓子作るのすごい得意で、毎年毎年いろんな種類のお菓子を作るんですよね、はい、結構ね、バターをすごく使うみたいで、すごい山のようにバターを毎年買って周りの人に笑われるって言ってました。ああ、そうですよね。正直、確かにバッチ直しになるぐらいこうスーパーから消える時期です。昨日もスーパー行ったらほとんどバターが消えてて。クリスマスはお店とか閉まるんですか？お店閉まりますね。24日のイブの日は半ドン、午後からはだいたい閉まるところが多いですし、25日で26日も国民の祝日なんですね、クロアチアは。なので全部閉まります。お店は確実に閉まりますし、レストラン閉まってるところが多いんですよね。クリスマスの日はミサに行ったり、家族とか親戚がみんな集まって家でご馳走を食べるという習慣なので、レストランに行くっていう話は本当に聞かないですね。
ということはクロアチアにクリスマスに旅行に来ると外食できなくなってしまうっていう以前私宿をやっていた時にお客様が本当に24日の日に到着されたりしたこととかあったんですけれども、お店も午後になったら開いてないのでレストランにも行けないし、結局困ってホテルのレストランをおすすめしたことがありました。実際にまあ24日の午後とか25日とか26日とか私外に出たことないので、本当に全部閉まってるかどうかっていうのは確認したわけではないんですけれども、ガイドブックの取材なんかで閉まってる日はいつですかみたいなのを聞いて回ると、クリスマスは閉まりますっていうレストランすごく多いので、多分基本的に閉まっているんだと思います。ただまあ観光客向けのところはもしかしたら空いているところがあるのかもしれません。そうですよね、そうじゃないと旅行者は困っちゃいますね。まあホテルですかね、困った時はホテル。あ、そうですね、はい。24日のクリスマスイブはお肉を食べちゃいけない、必ずその日は乾燥だらバカラルを食べるというふうにとバカラル以外はそこまで何か特別なものを食べるというのは聞いたことないんですけれども、お菓子は？あ、お菓子はクリスマス当日だけですね。え？イブには食べないんですか、お菓子？はい、食べないです。25日バカラルだけ？はい、バカラルだけです。なんか島の人たちはそのお昼にそのバカラール食べるんですけども。え、お昼なんですか？はい、で夜は夜中の12時からミサが始まるので、そのミサに行くっていうのが習慣で、その24日はすごくおほそかに過ごすっていうのが伝統みたいですね。で25に華やかなごちそうっていう。我が家のクリスマスイブの過ごし方なんですが、毎年家族だけではなくって親戚も15人ぐらい集まって、夜の7時ぐらいになったらみんなプレゼントを持って集まってきて、でバカラルを食べてお菓子を食べてワインとかビールとかラキアとか好きなものを飲んでおしゃべりをしたりして過ごすんですけれども、夜中の12時になったらクリスマスということで、スレッタンボージッチっていうのがメリークリスマスっていう意味なんですけど、スレッタンボージッチって言って、その場にいる人みんなと握手をして、チュッチュッって頬にキスをして挨拶をします。でそれが終わったら24日の日は肉食禁止なんですけれども、もう25日になった瞬間にお肉食べていいんですねゆでソーセージを食べたり豚のローストを食べたり、それで、プレゼント交換をして、それが終わってから信心深いおじさんのファミリーなんかはミサに行ってきますって言って行って、私たちは子供が生まれる前はジャズバーに毎年パーティーに行ってました。うちの家ではクリスマスツリーっていうと、だいたい12月の21日とか22日とかに生の生きた木を買ってきて、売りに出るのがだいたいそう、やっぱり20日前後ぐらいからかな。買ってきてもなかなか飾れなくって、やっと24日のイブになると飾り付けをするんですよね。それでクリスマスツリーって捨てるのは1月の6日飾りを取って木を捨てるってことですか？そう、道路脇に山のように積んであって、でも日本だったらほらお正月があるから25日が終わったらじゃあクリスマスツリーさようならって言って片付けるじゃないですか、はい、でこっちはね1月の6日までずっと飾ったままで、多分、はい、この1月6日まで飾らないといけないから買ってくるのも飾り付けするのも結構ギリギリまで待つんじゃないかなと思うんですよね。島は教会でアメリカのクリスマスとカトリックのクリスマスっていうのを子どもたちに習うんですけど、サンタクロースは商業的なクリスマスでカトリックのクリスマスではないっていうような教えなので、島の子どもたちはクリスマスにプレゼントをもらうっていう感覚は聞いただけの話ですけどもあまりないみたい。毎週金曜日教会でそのカトリックについて学ばなきゃいけない。クリスマスツリーの下にはなんかキリストさん の, お家とか生まれた納屋があるって言ってました。クリスマスには全然プレゼントないんですか？はい、残念ながら聞いたことがないですので、娘もクリスマスにプレゼントをもらう気には全くなってないですね。島では子供同士もそういう話にあまりならない。
アンケートでも1割ぐらいいましたよね。サンタクロースはいませんみたいな。あとそのプレゼント持ってきてくれるのはサンタクロースではなくってマリイススってなんだろう、小さなキリストが持ってきてくれるっていう人も3分の1ぐらいいたかな。結構多かったんですよね、思ったより、はい。クロアチアはカトリックがまあ 90% なんですけど、はい、セルビア正教、オーソドックスですよね、の人も住んでますよね。セルビア正教って何でも2週間ずつずれてるじゃないですか、カレンダーが、はい。クロアチア、スラブニア地方に住んでいる日本人 の, あの女の人がいるんですけれども、そこのご家庭は、セルビア正教のお家なんですよ。で、さっき、電話して、でセルビア正教ってどうなんですかっていうのをヒアリングをしてみたんですね。クリスマス、クロアチアって25日と26日が国民の祝日でしょ？どうなってるんですかって聞いたら、クリスマスは正教では1月の7日、豚の丸焼きを食べます。有給じゃなくて休みもらえてお祝いをするんですって、7日の日に。うん、イブはカラルじゃなくてお魚を食べますと。で、スラブニア地方ってやっぱり海のお魚よりも内陸部なので、鯉とか川魚を食べる家庭が多いとか、あとあのフィッシュパプリカ種って、はい、スラボニア地方のあのパプリカがいっぱい入った、はい、ああいうのをイブの日には食べて、クリスマスの日には2日ぐらい前に焼いたあの豚の丸焼きを食べるって言ってました。そこのお家はとはいえ24日とか25日はカトリックのお家のところにお呼ばれして行ってパーティーして、はい、で1月の7日にはカトリックのお呼ばれしたお家を呼んでオーソドックスのクリスマスのパーティーをするって言ってました。いいですね、2回2回楽しめる。面白いですね、はい、面白いですよね。全然違いますよね、うん、なんかクロアチアのびっくりクリスマスいかがでしたでしょうか。それでは皆さん楽しい素敵なクリスマスをお過ごしください。スレタンボージーチ。スレタンボージー。